皆様こんにちは、現場の庄司です。そして、はい、夫婦問題研究家、岡奈敦子です。庄子さんのお話をね、いろいろ伺って、はい、もう本当に惑わせてもらうことがたくさんありましたよね。逆にいろいろ教えていただいて。ただどんなプライベートの生活をなさってるか、うん、そうだって、例えば趣味とか、こんなにね、ね、なんか若くていろんなことやってる。若くいつまでも若くしてるし、それから子育ても仕事もね、いろいろやってるから、24時間をどう使ってるのかとかね、若さの秘訣とか聞きたいです。ぜひもうね、もう皆さんも見てる皆さんも教えてって言ってますから、うんうん、最近、まあ、昔は一人の時は夜型、うん、超夜型で、うん、夜から朝にかけてもうすごいギラギラして家の模様替えが好きで、中でもアップライトピアノを2つ先の部屋まで一人で移動したり、うん、今やりたいと思ったりやっちゃったりして、お家のことがすごい好きで、それが今やっぱり結婚して子供ができたら朝活、うん、朝の時間、今度朝になった、そう、早寝早起きになってきて、うん、まあ、夜はいくらでも本当は起きてられるんですけど、うん、もう疲れが出ちゃうんで早く寝なきゃみたいな、うん、で 早起きして、今日もだったんですけど、朝も8時から、うん、なんか何度の整理して、それもなんかすっごいこんな巨大なプラケース重いのを別の部屋にきちんと収納して、一つの難度を赤毛のアンの部屋に使用計画が、一人で赤毛のアンの部屋ってどんな部屋でしたっけ。ちっちゃいんですけど、もう本当にね、屋根の形の天井があって、もうさ4畳ないぐらい、でもベッドで、なんかこうちっちゃな部屋にこう、ちっちゃな本棚とベッドと、うん、ちっちゃなお椅子があるだけの、うん、あ、そういう部屋を作っちゃおうと今作ってて、あ、作ってるんですか。そこに主人の趣味の、うん、なんかその引っ越しした時に段ボールにあんまり着てないけど今後も着ないだろうっていう服とかそれ書いてあるんですか。書いたんですか、うん、でそれ2年以上放置されてる、うん、あとプラモデルとかミニカーとか、それがぎっちり詰まった段ボールがあって、うん、なんとなくそれが私のストレス で、うん、でそれを主人の部屋に入れちゃってももうキリがなくて、まだいっぱいあったんで、うんうん、それをなんとベッドにしました。ダンボールをパズルのように重ねて、その上にマットを2段重ねて、うん、で綺麗ななんかこうパッチワークの布をかぶせて、うん、すごい素敵なベッドになったんですね、シングル用の。でも素晴らしい、重かったでしょ。でも捨てちゃったのかと思った、私思い切って、もし捨てて夫婦喧嘩になっちゃったって言われたらここにあるよってばってね。すごい。でもどうせ多分気づかないから、うん、あることを、うん、でベッドに活用してちょっとスノコとか引いて、いやそれ立派ですよ、その捨てないところ立派。いや、ほとんど今年、去年は断捨離の年で、うん、なんかもう断捨離の年すっごい捨てました。はい、うん、なんで男の人ってそういうミニカーとか集めるんですかね。集めてそれをめでればいいのに放置してるんで、 それで捨てると怒られるんで、ちょっとそれを活用して、うん、やっぱりこう思い出があるんじゃないですか、男の人の方が結構だから、ね、うん、引きずるから、うんうん、でもこっちがすごいストレスになっちゃって、ストレスでね、それはあれですよね、うん、でもあんまり抱えちゃいけないこと、すごくいい考えです、それベッドにするってね、夫のなんかもう捨てたくてしょうがない、はい、でもそれをなんかベッドにしちゃうっていいかもしれない、うん、その上寝ちゃうよ、分かりませんもんね、
ね、分かんないですよね、うん、案外この段ボールもいくつもこうあるとすっごい強度が、うん、強度が強いんですよね強度が、はい、これおすすめですよね。そうですよそうですよ、はい、これいいと思う。でも我が家の半分ぐらい去年なんかいろんなものを処分して、うん、でその部屋を本当になんか可愛くしたくて上もブリキの素敵なランプシェードのランプ一つつけて、うん、でここはもう誰も入んないでっていう私の子守部屋にしようと思って。でもそれはお嬢ちゃん入ってくるんじゃないですか、赤毛のあんな部屋に。娘は OK なんです ね、 ですね、はい、他の人はダメみたいな。で主人がまたそこにプラモデルとかなんか詰め込み始めたら、うん、無言で主人の部屋に詰めてあなたはこんだけあんまり使わないものを溜め込んでるのよっていうのを気づかせて、なんかそのプラモデル飾る部屋みたいなの作ってあげたらどうなんですか。屋根裏部屋とかにそんなに甘くないですよ。だってそれだったら無限に買ってくるんで、うん、いい気になっちゃって買ってきちゃうかもしれない。そうなの、うん、並べたら大変ですよね。大変なことになっちゃ う、 ね。そこは本人がやって私の管轄外じゃない、うん、管轄外だからね。もうじゃあ貯めとくだけで精一杯と。そうです、ね、うん、いやなんかそのストレスの軽減方法っていうのはなんか座布団3枚ぐらい、いやもうそれを作ってすごいすっきりして、ね、うん、精神衛生上ちょっと整いました、ね。で朝は何時にいつも起きるんですか。いつも6時半に起きてお弁当を作って、うん、朝食作って、うん、でお弁当は誰のお弁当ですか。娘の。あ、旦那様にはお弁当じゃないんですね、はい、でお弁当欲しいって言って、うん、今日はあった方がいいかもっていう時は、うん、作ってるじゃん。でもほとんどなんか、うん、まあね、付き合いもありますからね、うん、病院でこうみんなと食べるとかね。そうですね、うん、じゃあ朝は6時半に起きてもう何度の整理からいろんなことやって、もう朝楽しい。運動それが運動ですよね。運動、それで運動になってます。綺麗好きなんですよね、うん、きっと潔癖症で、うん、だけど分かる。そう上がなんかこうすっきり、うん、ずっとモヤモヤしてたのがすっきりしてきたので、うん、次はこうリビング周りとか、うん、そこもすっきりして、もうなんか隠れて主人のもの捨てて、うん、絶対捨てるなっていうちょっとした判決もねえ、はい、そうなんだ。そうなの、そこがだっていちいち段ボールにそんなこと書いとくんだもん、相当溜まっちゃうよね。そうなんです、ね、めったに着ないけどたまに着るかもしれないとか、ね、着れない服みたいなねえ、なんかだから相当溜まっていっちゃうから、それもね、そう、うん、発散して、すっきり生活を2019年はして、うん、心もすっきり、うん、体型維持とかは体型お変わりないですよね。その変わらないっていうのはずっとポチョポチョしてる感じで、ポチョポチョしてるんです、うんうん、でなんか一回すごい、ああ自分のことは後回しで、子供に食べさせて、うん、旦那さんに食べさせて自分はいいやと思っていたら、うん、シューとなっちゃって、うん、あのちょっと痩せすぎじゃないっていう友達のパパさんに言われて、うん、でイメージじゃないみたいな、うん、からそっか、ちょっとあんまり細い私はキャラじゃないんだなと思って、うん、だからあんまりギスギスしないでいこうと、ね、大人になったらあんまりこうギスギスしないで、うん、ちょっとふくよかで、うん、幸せな感じがいいのかなと。だからプロポーズ、うん、なんかモデルみたいな体型はもともと無理なので、うん、もう自分らしくいればいいかなと思って。いやいや、でも普通の奥様っていうのはね、子供が残したもの、旦那さんが残したものみんな食べてブクブク太っちゃって嫌われるっていうのがね普通の奥様なんだけど、やっぱりね、はい、ね、芸能人だから。違いますよ、私も超貧乏症なんで、うん、残したものとか全部そこで今まで栄養を取ってましたけど、うん、最近はなんかね、もうなんだろう、なんか作る量も加減が分かると、うん、これがなんか夫の食べる量、子供の食べる量って言って分かるから、うん、ね、器用だから何でもこうそういうのがこう感じちゃうんじゃないのかな。それもあります、うん、量がちゃんと上手に測れちゃうから、ちょうどよく残ったものが食べたとしても自分の分でちょうどいいみたいな。それができるようになりましたね、うんうん、だから子供の量
食べられるものと旦那さんが食べるものと全然違うので、うん、2種類のお食事を夜作る。大変。そうなんだ。それもちょっと、だからたまに娘と、じゃあ今日焼き鳥食べ行く、うん、とんかつ食べ行くって言って、でそこのお土産をあの旦那さんにお弁当作ってもらって、そういうちょっと手抜き、もう頑張りすぎないことにしました。うん、せっかく作ったのに食べないとか、はい、ね、そんなこと言われるよりは自分たちが美味しいものに食べて、はい、旦那さんにもみたいなね、それでこう回っていく。そう、ね、なんか主婦だからって頑張りすぎなくていいのかな、自分も楽しんだ方がいいっていうことを最近、うん、そういうのがなんかやっぱりこう現れてくるのもね、抜かなきゃお顔の張りにも、ね、色白ですよね。そうですかね。そしてツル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 、本当白い。いやいやいや、そんなことないです。もういや、なんか秘密の、だって秘密のなんかあるんじゃないですか。秘密のね、ツルツル法とか色白法、もう庄司さん教わりたがってます。もう口を前かしてもう遅いんですけど。いやいやいや、でもね、庄司さん飽くなき探求心が。日焼けはもうしょうがないで、子供いたらね、外にいつも出てるのです。でも週一のスクラブ洗顔とか。週一でいいの？気持ちいい。週一じゃないともうか、あの肌に負担かかっちゃうんで、週1回で。週一のスクラブ洗顔。パックは水分いっぱい与えてますね。パック。パック。綺麗お肌ね。いや本当そんなことない。綺麗だ。パックも週1回でいいんですか？パックは仕事の日は必ず。あ、じゃあほとんど毎日ですよ、庄司さん。やりましょう。追いつきません。パック、気持ちパックしてる間にマニキュア塗ったり、はい、ね、パックしてる時にちょっと食べるとすごい悲惨ですよ。なんかここだけあげて人に絶対見せられない。こういうパックでいいのね。全体のパックで、うん、でもあの紙の紙シートの、ああそうそうそう、あれってね、食べる時ね、なんだかこの口の開いたところで食べると口が開かないので、開かないんですよ。いや、ここだけペロッとあげて、うん、うんうん、そうそう、今なんかこう結構なんかパック何十枚セットとかってあるから、ね、はい、でもいいの使ってんでしょ。いえ、え、多分そのお得用みたいな。お得用でいいんですか。でもお得用で大丈夫なんですか。お得用でいいもの、うん、高級なものっていうよりお得、うん、いつもやることが大事かな。そうですよね、きっとね、うん、じゃあ庄司さん、私たちも頑張りましょう。パックでもう追いつきません。スクラブ洗顔、あと美容液ね、あのプラセンタの美容液をやらせていただいてて、それがすごいあの保湿とツヤツヤとで助かった。大事なんですよ、大事なんですよね。あとなんかお風呂も長いとか。長湯はできなくなりましたね。あ、それ時間がないもんね。はい、でもたまにやっぱり湯船浸かるとこうデトックスになって、あのね、気持ちいいですよね。なんかお風呂って長く入ってゆっくり音楽聴きながらとか、なんか物事考えながらっていう人もいれば、なんかもうお風呂で何か一緒に、なんかこうもうなんかお風呂で食べたり飲んだりとか、そういう人もいるし、なんか今売ってますよね、こうお風呂で食べるあのお盆みたいなのが。あります。温泉機みたいね。そう、なんかお風呂にこうやってねかけて、そのお風呂のこのバスのこっちにかけて、ここにあのお盆になって、あのコップが転ばないようにちゃんとこうへこんでて、ここでなんかお酒飲んだり、おつまみ食べたり、お風呂入りながら、なんかそういうの売ってる。全裸で、うん、そうよ、お風呂だから、ね、そうよ、持ってますよ、あの独身時代、うん、あの本立てになってるんです ね、その、そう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 、本立てにもなってるの。そこで台本も読むし、新聞も読むし、友達の手紙も読むし、うん、でちょっとこう横に水分を置いて、そう小説も読むし、そうそう、じゃあ私が考えてるのと同じ、うん、ね、売ってるんですよ、私服の、あの本当伸縮するので、うん、自分のお風呂に合う、一緒ですね。一緒ですね。フランフランで売ってませんでした。通販です。あ、そう。はい。いやでもこの年になってこれで本読んでたら危ないなって。でもここだったら落ちないからいいけど、ね、温度を下げて、うん、のぼせない程度の、うん、半身浴、半身浴で半分しか入れないお湯を、2年以上は入れると苦しくなるので、そうそう、ここで
はい、私たちのせいで庄司さんがお風呂で何か買っちゃいけないんで半分にしてくださいその心配の方がね強いですよね。いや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 、いや本当に、あと寝る前にストレッチもやってるっていう、寝る前そうやりますね、いっぱい出すでしょどんどん。そうあのライブで割とこう露出、今スタイリストなんですよ、もうここ胸から下の、うん、腕も出して二の腕もいつもプニプニしてるんで、二の腕体操、二の腕体操とウエスト体操、あウエスト体操、あの寝る前にして、はい、二の腕体操だけ教わりましょうか。えね、どうやるんですか。あ一番簡単なのはここ肘を押さえてそこにギューッと、そっからこの手に力を込めます。肘、えこっち肘をこうやるの、この手にこの手にこの肘を押し付ける、うん、はい、そうそれで10秒両側したらここが、はい、こんなんで大丈夫、筋肉が頑張る、なんか割と簡単、割と簡単、秋の陽子さんが全然庄司さんもっと力、もっと力庄司さんこうやってこうやってここグーってやるんだってよこれはもう20年ぐらいこれだけはやってます。秋の陽子さんに教わったんですか、女優の秋の陽子さんがテレビでやってました。あテレビでね、これを真面目にそしてこの袖がなくなるの ねあとはこうねじる、あこれでこれもやって、あとはあのベッドで、うん、あのもうみんながやってますけど、こうここに寄りかかってですね、二の腕とにかくここに緊張いっぱい与えるっていう、ここね、いやこの二の腕はね、まあ、庄司さんもいいかもしれないけど、私はこれからお嫁に行く目だから二の腕は絶対いいかもしれないけど取らなきゃいけないんですよ本当にね。でもそれやってても体質なのにもうムチムチしてます。私全然してません。触っていいですか、はいね、触りました、ね、全然ムチムチしてない。なんかでもそんなね、あの憧れますけど ね細い、いや細いですからね、ストーリーな体に憧れますけども、自分はそうならない体質なので、まあいいかなっていう、ね、でも今日は庄司さんたくさん聞きましたよ。ほんと ね庄司さんこれだけ覚えて帰りましたよ庄司さんでもねスーッといつも、先生も変わんないからね、そんなことないです、ね、うん、ね、でもあの今月いっぱい相田翔子さんの実像、ね、本当に浮かび上がりましたね、うん、やっぱりこれお綺麗で、ね、あの可愛くてっていうそういうシンプルなイメージじゃなくて、うん、もっともっといろいろ深い作詞作曲なさったりとか、そう、あの2月ってね、旧暦で言ったら本当は2月が新年って言われてるんで、うん、もう本当にこの2月にね、翔子さん、相田翔子さんにゲストに来ていただいて、いろんなことを刺激受けてね、よかったですよ本当に。私も刺激、ね、いろいろ教えていただいて、ね、またのライブも、はい、ね、続けてくださいね、はい、ぜひ来てください、ね、じゃあ今度ね飲みましょう、おいか猫さんもね、猫さんもみんなで、ね、みんなで飲みましょう、はいはい、ありがとうございました、はい、今月のゲスト相田翔子さんでした、どうもありがとうございます。それでは新大人の時間、番組登録はこちらへ